こんにちは。ここは犬が鳴きます秋田県の大館市、上に山田旅館と書いてありますが、本日は山田旅館に泊まっております。まあ、もっと細かく言うとね、秋田県のこの辺りの、まあ、大館市周辺の自治体が出資して設立した、秋田犬ツーリズムさんの、提供としてですね、まあ、それであのこの辺に宣伝してるわけですが、まあ、これはあの今回は私があのこう適当に許可をもらってあの撮影しているものですけれど、駅前旅館シリーズとか言ってたまにですねあのやってますけれど、過去に網走と秋田の動画をご覧になった方も多いと思うんですが、今回は1泊4000円の山田旅館さんのご紹介です。昭和30年で、築60年ですと今教えていただいたところですが、早速部屋に入ってきました。もうこんな感じでね、布団も準備がしてあります。別に悪口ってわけじゃありませんけど、ほとんど何もかもが古い。例えばこれ、常備灯、火事は119番へ、これですね、ちゃんと点灯しましたけれど、こういう懐中電灯なども備わってますが、ナショナルですよ。これね、もう一回見ます。字体が古い、デザインも古い。新しいのはカレンダーですね。これは最新ですよ。なんたってね、素晴らしい。今年の1月に作られたものですからね。それからこれ、テレビ、シャープ、アクオスです。シャープもなんか、ついになくなるとかいう話ですけど、そうなのかな。それから、この電話、これどうやって使うの？ダイヤルの電話ならわかりますけど、取るとあれかな、下に通じるってことなのかな。ちょっとやめよう。鳥は持ち上げてね、繋がっちゃったらいたずら電話になっちゃいますからね。あとはエアコンも新しいものを使ってます。ちゃんとエアコンついてますんで、あの大館って涼しいですけどね、そんなに心配いらないと思います。あ、襖ですけれど、ちゃんとこんな鍵もついてるわ。部屋の鍵はこれなんですね。これガチャガチャガチャ。ここはちなみにですね、素泊まりのみで今はやっているということですから、夕飯は後で大館の街の中にあるところどこか食べに伺います。すいません、諸事情あってですね、今あのこの辺がぐっちゃぐちゃになってしまったんですけれど、これ宿帳ですね。会社名は秋田犬ツーリズムさんでいいのかな。他にもこういうの書いてですね、でお出かけになる場合があるんであれば下にこれ置いてってください。まあそうでなければここに置きっぱなしでいいのかなと思うんですけど、宿帳がこういうふうに部屋に持ってこられてね、それに記入するっていう経験もなかなかもう今ではできませんよ。まあ多分もう昔から旅館のやり方が変わってないんだろうな、ここはね。ちなみに今あの諸事情というふうに言いましたけれど、私実はですね、今日泊まったところか、もしくは送っていただいた車がどっちかわからないんですけれど、なんとですね、充電器などを詰めてきたあの大事な、電子機器のポーチをどうも置き忘れたようでして、ちょっと最悪今から秋田まで行って買ってこないといけないな。大館でも手に入るんでしょうかね。とりあえず置き忘れたのが車の中であることを祈りながら出発しますが、ちょっと一旦その前に廊下の雰囲気はこんな感じで、他にも泊まっている方がおられますんで、あんまり宿帳が落ちたと思って出発する頃だったんですけど、ちょうどですね、今宿に電話が来まして、私宛ての電話だったんですけどね、秋田ツーリズムの上杉さんから、車の中にあのコードとか忘れ物がありました、あ、すいません、それ持ってきていただけますか、またですね、あのさっき一回別れたのにこっちまで来させて本当に申し訳ないことなんですけど、まあ、ただあのこれね、私が迷惑をかけてるのにそんなこと言っていいのかわかんないんですが、あのこういう旅館に対して、まあ、普通であれば携帯電話に電話かかってくるんですけど、あの旅館宛てに電話がかかってきてね、すいません、あのお電話ですよってこうやって来てね、それはーいって言ってこう降りていくっていうのは、これがまたなかなかあのこう昔の雰囲気を味わうにはいいかなと思うんですね。あのこれはあの私が今ですね、携帯電話あの止められているせいであのそんなことになっているんですが、今がもう私はあのちょうどその代わりに公衆電話でね、出てってかけようと思っていたところだったんですけれど、入れ違いでちょうど上杉さんが来ていただいたので助かりました。私のミスのせいで向こうに余計な手間をかけさせているのに、こっちは旅館でゴロゴロで大変申し訳ないんですが、ああこれですよ。こういうね、6畳間にビャーっと大の字になって寝っ転がって荷物が散らばってる。これが、貧乏とは言いませんけれど、そんなに贅沢ではない旅行の味わいです。これぐらいで十分ですね、旅行の雰囲気を味わうには。あそこにこんなハンガーもかかってまして、あそこにスーツがかかるとなおさらが出張できた駅前旅館みたいな雰囲気が出るんじゃないですかね。まだ外は明るいです。西日が差し込んできています。時刻は午後6時です。昨日買った名物バター餅まだ残ってますけど、多分ちょっと車に置いといて熱上がりましたけどね、大丈夫でしょう、そんぐらい食べても。あの上杉さんにも今ちょうど来ていただいたところだったんですけれど、いやすいませんでした、ありがとうございます。あのこれですが、ここが山田旅館さんの外観です。このね、このビジネス旅館、これがいいですね。やっぱりここにこう書いてあって、まあ今ビジネスで使ってる人もね結構来てるんですよ。他にも昭和30年の火事でみんなこの辺り焼けたらしいんで、その代わりみんな統一的な、おおすごいすごいバスが来た。おお
秋田県、岩手県だよね、岩手は岩手県北バスだったかな、秋田は周北バス、大館この周辺が東京とか埼玉で走ってますね。国際工業バスの、その車両を使ってます。ただそっちからの、 あの中古車両ですね、すごい古かったな。で改めまして昭和30年頃の大火でこの辺りみんな焼けまして、その後は改めてまた建てられたというお家、まあ、それがねずらっとこの辺は並んでます。だからまあみんな同じような感じのね年代ですね。お隣これすごいですね、おなり座って書いてありますけれど、あの昔の映画にこだわってて、おー、また来ましたね。基本多分このタイプなんでしょうね。昭和時代の映画それをずっと流し続けて、多分そういう感じなのかな。中も多分ね、あの昔のまんま、それはそうですよね。周辺のお家も基本的に古いです。あの中央タクシーのこの自体がまたいいですね。あっちには中沢商店履物問屋って書いてありますね。この大館は旅館が結構たくさんあるんですが、駅の目の前と呼べるほど近いところにはそんなにたくさんありません。ここは多分1、2を争うほど駅からの立地はいいはずです。改めて、まあ、うちの部屋は、ね、ここですけれど、この中に入るところからご覧に入れようと思います。防犯連絡所、放浪看板ですね、多分。ガラガラガラって音がいいんですよ。看板猫ちゃん、それから犬の声も聞こえましたけどね。ちょっと距離を置いてこっちを見てますね。あんま近寄ると逃げるだろうな。だからまあ近寄らなくてもいいでしょう。下からこう見上げさせてもらいますけど、上には食堂、お会計所、お会計どころというものかな、浴室、洗面所、奥にはお手洗い、奥はねこの山田さんと、多分おっしゃるんだと思うんですけれど、そのご自宅があるそうです。まあ、そっちはもちろん入ってきませんよ。こういう調度品も基本的に古いですからね。こういうものに、まずそうだな、これなんだろうな、ちょっと見てももはやわからないけど、画面がついてテレビかな。古すぎ。だこういう古いのがいいと思うんですよね。あ、そうですか、はい、こういうのが好きなんです。あ、そうですか、はい。古いけど綺麗です。石鹸の匂いがしますよ。おばあちゃん家に行ったみたいって感じかな。うちの祖母の家はですね、実は結構新しいんですけど。じゃあここで着替えて入るか。一番風呂だな、多分。こういう旅館ではね、一番風呂の喜びというのを味わうことができます。通常もう大体あの大浴場とかね、それからあの、温泉とか部屋の、シャワーみたいな感じになるんですけど、こういうところは大抵こんな感じで、お客さん同士がこのぐらいの大きさのお風呂をみんなでこう入るというのが普通です。でもここは一人分みたいだね、これ見るとね。あっちもああいうのありますけれど、まあ、昔は何人かでこう一緒にこう入ったりとかすることも前提だったのかもしれません。まあまあこんぐらい。あ、鍵はこれでかけるのかな。お、結構重いですね。真鍮みたいな感じが、まあ、素材は分かりませんが、これで誰かが入ってくるということはありません。入浴シーンまで映すこともないかと思いましたね。あのそれについてはあのカットしましたけど、ここ階段ですね。階段も一段がちょっと大きい、そのすごく大きいわけじゃないですが大きめです。だいたいこういうところにはこんな風に漫画が置いたんですよね。ちょっと昔の漫画かな。ちょっと出かけさせていただきます。はい、どうも。風呂に入りさっぱりして、もうあと何分かすれば7時です。7時までに公衆電話を見つけて電話をかけたいと思っています。ちょうど山田旅館の並びに周北バスのバスセンター営業所がありました。これもまた味のあるバスです。あそこに周北食堂ってのがありますけどね、周北バスがやっている食堂だそうですが、夜はお休みらしいです。3分も歩けば大館駅が見えてきます。大本線の特急列車などが停車する主要な駅です。こういった地方都市にとって駅は街の拠点です。だから駅に行けば大体必要なものはあります。公衆電話ももちろんあります。私はあの会社設立してから携帯電話作りましたんで、青春時代はもう完全に公衆電話と共に過ごしましたから、なんか懐かしいですけどね。
でも私と同世代の人だったらこれを見ても懐かしいとは思わないんだろうな。どっちかって言えば多分山田旅館にぴったりの雰囲気の演出にはなってると思いますけど。波ダイヤルという地獄みたいな料金を取るやつで使ってるんで、ね、8秒で1ドス10円入ってくるんですよ。とりあえず530円分入れてありますが、これで足りるかな。テレホンカードなくなっちゃいましたんで、今から現金を消費します。100円玉の落ちた音がする。はい、はい、あ、はい、そうですね、今大館駅に秋田方面から来た普通列車かな、それが到着したところですけれど、高校生たちが大勢駅から吐き出されてきて駅へ迎えに来ている、お家の人の車に乗り換えていくところ、田舎の駅のよくある光景です。そうすると次々その迎えに来ていた車が駅の前の駐車場を離れていったり、ちょっと遅れてやってきた車かな、あれはただ通りがかっただけかな、そういう車が後から入ってきたりとかですね、結構これがまたいい光景だと思います。ここ続々出てくるでしょう。宿だけじゃなくてせっかくなんでその周辺もブラブラ回るわけですが、やっぱね、あの地方に住んでるあのお家の、まあ、特にやっぱお母さんが多いのかなと思うんですけど、大変ですよね。もう毎日の送り迎え、これは必ず毎日ありますからね、休む間がなく結構大変だっていう話、私も知り合いをまた聞きですけれど聞いたことありますよ。で、何を隠そう、この私は携帯電話が止められておりますので、今日の動画を公開するためにですね、どっかちょっと Wi-Fi を探さなきゃいけないですね。向こうにモスバーガーがあるから、多分モスバーガーだったらあるんじゃないかな。モスバーガーいつもあるんです。あれですね、なんか味気ないんですけど、カラオケボックスにいい Wi-Fi があったんで、そこでちょっと仕事して動画のアップロードも済みました。で、来ました、秋田犬の保存会の方、保存会、間違えました、秋田犬ツーリズムの方にお勧めいただいた食べどころやつさんです。ここの売りはですね、昼の部では普通にこういう食事やってるんですけど、まあ、夜は普通に飲み屋さんみたいになるじゃないですか。夜も居酒屋メニューもありつつ、普通に定食ラーメンとかそういうの出してるということなんですね。話が早いことに、ここも今日の新聞に載ってたもんだから、もう2つ返事で取材も OK してもらいました。比内地鶏の親子丼、金額はいくらだったかな。金額って重要ですからね。780円だ。比内地鶏って結構高いイメージがあるんですけど、こっちに来ると割と安く食べられるのかな。大きいのがこうしっかり入ってますね。ケチくさくなくていいわ、これならご飯をこう意図的に残すようなことを考えながら食べる必要はなさそうです。私は食レポでもあんまうまくありませんからね、美味しいとは思うんですけど、どう美味しいか皆さんに説明する術があまりないんですが、でもね、親子丼といえば、あのよく東京駅の下で中尾の親子丼食べますけどね、あれとは全く物が違うということだけは申し上げておきます。あのキノコが入ってまして、多分しいたけですが、その香りも素晴らしいし、味付けの程度も本当にちょうどよくできています。また肉も噛み応えがありますが、硬くはありません。素材がいいし、また調理している人も上手なんでしょうね。また美味しいものを食べていい思いをしました。こう車ずらっと並んでますが、お店の中にお客さんがいますから、あんま大々的に撮ることはできませんが、ここに車がザーッと並んでるのを見れば、ここが繁盛しているところがわかるでしょう。言いましたっけ、お店入った時にね、あ、新聞の方ですかみたいに言われて、あ、新聞、いや新聞社じゃないんで、いやすいません、ちょっといわゆる YouTuber なんですけどみたいなこと言ったら、あの新聞に出てた方ですかってことですけどね、それやっぱローカル紙が強いのだということもまた改めてわかりました。そんで9時ですけどね、戻ってきました。もう入り口はこんな風に閉まってますが、閉まってますけど別にまだちょっと開いてます。これ大丈夫でしょ、9時にはさすがに閉まんないと思う。お、猫ちゃんだ。あ、開けたら嫌がるんじゃないかな。すいませんね、怪しいもんじゃありません。ちょっと逃げたら悪いから早く帰らないと。多分そういうことはしないようにちゃんと分かってるんだけど、すいませんね、大丈夫です。そう、こっちの邪魔にならない方から上がりたいな。でもここしかない。上はもう消灯してますから静かにした方がいいけどね。セルフサービス一室一ポット52どうぞ。これだ、あ、あれか。これ自体には特に何も入ってなくて、これから魔法瓶みたいに使うってことだな。あとこれ消火器、これですね、この金属製の消火器って書いて筆文字のやつ、これ結構好きなんですよ。9時半がものすごい深夜に感じる、これね、東京と時間の感覚の違うところだと思います。大丈夫でした、フラッシュの点滅とかでね、ポケモンショップみたいにならないと思うんですけど、
鍵はどうやってかけるのか、かけられるんだろうな。別にかけなくてもいいんですけど、あ、これでかかるんだ。へえ、なるほどね。あんまり何回もやらないようにしましょう。あ、こっちにもあるな。なんか私も知ってる鍵っていうとね、これですけど、これでこうやってぐるぐる回したりとかするんじゃないかなと思うんですが、特に外のあれを開ければエアコンいらないですね。むしろこっちの方が効率的に涼しくなるわ。ちょっと西日が当たったからか分かりませんが、部屋は少し暑く感じます。ここ腰掛けても大丈夫なんですかね。いいですね。東北地方に行くとこういう駅前旅館みたいな携帯でやってるところまだまだいっぱいありますよ。北海道とかもありますけどね、やってるかどうか分からなくてなかなか入りづらいんですが、当日飛び込みでも泊めてもらえるなんてことはあります。ビジネス旅館だから多分当日いきなり来てもちゃんといれば泊めてくれるんじゃないかな。前にあの竹富島、波照間島か、日本で最南端の、人間が訪れることのできる島ですけれど、そういった時に同日いきなり予約しようとしたらね、ちょっとさすがにみたいな感じになりましたけれど、まあ、それはあのやっぱ当日いきなりじゃまずいところ、そういう雰囲気のところもありますが、まあ、ここはね、あの当日いきなり列車に乗ってあの大館に来たみたいな人もいると思います。虫が入ってくるな。ですいません、いきなり翌朝になりましたが、あですね、私もこの布団がこうあるところにこう持たれた日に寝てたっていうかね、ゴロゴロしてたんですけど、もう仕事とかいろいろやることがあって、ね、猛烈に眠くなりまして、この電気つけたまま寝ちゃいましたね。でなんか気づかないうちに布団も敷いてその中で寝ていたようですけれど、ずっと死んだように眠りましたが、ともかくぐっすり眠れました。なんかこういう旅館ってね、あの こういう布団でこう分厚いね、あったかい布団で、これ外もちょっとこう寒いわけじゃないですか。それでこうぐっすり眠れるんですよね。窓も開けっぱなしだったから特に気温が下がっておりました。なんか気温一桁台まで下がってたみたいですね。そういう方がいいと思います。じゃあですね、もう出発の時間、約束の時間があと多分2分後ぐらいなんで、荷物まとめて出発です。でもうチェックアウトも済ませまして、今から別の目的地、小坂鉄道の廃線に向かうところなんですが、最後にまた皆さんにお知らせですが、この山田旅館さんでもですね、あの私のこの動画を見て、そしてここを訪れたという方にはあのちょっとしたプレゼント、あの私があのここで作ったあのこうサインとですね、ここの旅館で書いたものですけれど、それからあのクリアファイル、秋田のクリアファイルもらえますんで、あのよかったら、まあ、ここにお泊まりになった時にですね、あのどのぐらいの人があのここに泊まったかってあの調査をしたいという目的もありますので、ぜひあのお申し出になってみてください。そんなところでした。ご視聴ありがとうございます。